俺は過去に近所の火事で取り残された子供を助けに飛び込んだことがある。その際に顔に消えないあざが残ってしまった。当時の彼女はあざが消えないと知ると言葉を失い、義高のもとを去っていった。ひどい女だという人もいたが、俺は仕方がないと思う。恨んでいないし、今頃どこかで幸せになってくれたらいいなと本気で思っているくらいだ。あざを負うことになった事故の当初は会社員をしていたが、営業職だったので、その顔では今後仕事を与えることが難しいと自主退職をさせられた。踏んだり蹴ったりで嫌なことが続いてしまったが、それでも子供の命は助けることができたし、今の自分の状況が最悪でも、あの時の行動を後悔なんて絶対にしない。そう心に強く決めていた。自主退職をしてから1年。就職活動がうまくいかない中、地域の清掃活動のボランティアに参加した。就活以外の時間を家の中でこもってばかりでは、未来に不安が増えてしまうと考えたからだ。ボランティア活動にも学生時代から頻繁に参加していたため、周りが友達や家族との参加の中でも一人で黙々とゴミを拾うことに集中できた。地域のボランティアだが、知っている顔は少なく、慈善活動での評価を欲する学生や会社絡みでの参加者が多い。俺の顔のあざを見てこそこそと話す声も聞こえてくる。見て、あの人危ない人かしら。近寄らないようにしましょう。心ない言葉が聞こえてきても気にしないようにして、ただゴミを拾う。小さなゴミも見逃さないように、他の人が嫌がる草むらの中に入っていったり、ドブの中を探ったり。これできれいになるなら嫌だと思うことは一つもない。すると、そんな俺を見て一人の男性が声をかけてきた。すごく丁寧にゴミを拾うんですね。みんなただ参加しているだけでおしゃべりばかりなのに、君のゴミ袋はそれでもう3袋目だよね。あまりにも熱心なその姿に感心して声をかけられずにはいられなかったよ。俺は峰食品っていう株式会社を経営している代表取締役の峯岸徹です。君の名前は？海道義孝です。いい名前だね。その男性こそが会社を経営する社長の峯岸徹さんだった。徹さんは俺に平日のボランティアだが今日は仕事が休みなのかと問いかけた。口ごもりながら休職中だと告げると間髪入れずにうちに来ないかと誘う。じゃあうちにおいで。手続きは今週中に終わらせておく。履歴書を持ってきてくれたらそのまま来週から出勤してくれればいいから。急な誘いにびっくりしてしまうが、気になるのはこんな顔でもいいのかということ。就職活動の時にはこのあざが原因で断れ続けていたから。しかし俺の問いかけに徹さんは全く気にしないと言った。それよりも輝くものが俺にはあるはずだからと。そして半ば強引に就職は決まり、意外な形で俺は職を手にすることができたのだった。元から頭の回転が速く、機転も利くと前の会社でも評価されていた俺は、配属された企画開発部でその実力を発揮することができていた。カイドウは飲み込みが早いな。たったの1週間で全体の流れも把握して、こっちが求めていることを先回りしてやってくれるから即戦力でしかないよ。こんないい人材がくすぶっていたなんてもったいないことしたよな、他の会社は。部長からは特に評価が高く、他の同僚たちも俺の入社を快く受け入れてくれていた。顔のあざを気にする人も少なく、俺にとってはもう叶わなかったと思っていた会社員としての復帰。
人にも恵まれて幸せだなぁと声をかけてくれた社長に感謝をする。しかし、そんな俺の登場をよく思わなかった年下上司の横井さんは、顔のあざを気味が悪いと囃し立てて見下した。そんなあざのある顔でよく社会復帰しようと思えたよな。人前には出れないよな。まさかだけど企画会議に出るなんて言わないでくれよ。そんな態度は日に日にすごくなる一方で、慣れているとはいえさすがの俺も気がめいってしまう。そんなある日、何かと気にかけてくれていた社長が視察先での事故に巻き込まれて亡くなったとの訃報が届いた。社長が亡くなった？まだ若く人望も厚い。これから会社をより良くしていくんだと俺を誘ってくれた日に熱く語っていた社長の姿が頭を過ぎる。俺が言うのも気恥ずかしいんだけど、俺の息子すごいやつでね。今は海外にいるんだけど、帰ってきたら会社をより良く、そして大きくしようっていう熱意があるんだ。慣れない土地で新規開拓することがどれだけ大変か。息子は身をもって体験して、その経験を生かすために頑張ってくれているんだよ。帰ってきた時にこちらも万全を期した準備を整えて迎えてやりたいから、俺にもまだできることはあるって信じて走り抜くつもりだ。親子でいい刺激を与え合っているということがひしひしと伝わり、会社に対する思いもどれだけ大きいのか、まだ何も知らなかった俺にもわかるほどにキラキラとした表情だった。俺が入社した時も何も心配しなくていいと、つけていたマスクを取られて堂々としていなさいと言われた。その言葉の通り、自分であざを気にしないようにしたら、周りもそのことに触れてくる人は少なく、普通に接してくれた。自分で自分を醜いと思うから、その心が相手に伝わるんだよ。そのあざも君の大切な一部だ。今は整形技術も進んでいるから、恥だと思うのならば消せたはず。それをしていないのは、そのあざが君にとって勲章のようなものだからだろう。胸を張れ。堂々としていろ。あの時の社長の言葉に俺は救われた。閉鎖されていた諦めていた世界をもう一度手に入れることができたのだ。人生を変えてくれた社長との別れはあまりにも急だった。葬儀まではあっという間で、当日には次の後継者は誰になるのだろうかといった後継ぎが気になる様子の話題であふれていた。海外赴任している息子さんか、それとも優秀な社員の誰かか。その中には横井さんの名前も挙げられていたのだが、今の人柄じゃ誰もついてこないだろうと付け加えられていた。そして俺はそんな会話に参加することもなく、後から来た横井さんにひどい言葉をかけられた。相変わらず汚い顔だな。不吉だ。お前が来なければ社長は生きていたかもしれない。お前は疫病神だ。急に現れた横井さんにそんなひどい言葉の洗礼を受けて、周りからの視線にさらされる。心配するような声に、何が起こっているんだというやじ馬のような声。思い出すのはボランティアで向けられた不快感。こんな日に場の空気を悪くしたくないと、まだ始まっていないうちにお焼香をあげて急ぎ足で葬儀場を出ようとしたその時だった。さっきスタッフの方の手伝いを率先してお茶を来場者の方たちに配ってくれていましたよね。こんなに大勢の来場者だと十分な配慮が行き渡らず、困っていたところを助けてもらったとスタッフの方があなたに感謝をしていましたよ。私からもお礼を言わせてください。ありがとうございます。あなたのお名前は？入り口に黒塗りの高級車が止まり、
どこか社長に似ている雰囲気をまとった青年が降りてきて、俺に手を差し伸べた。その姿がまるであの日の社長のようで、目尻が熱くなるのを感じる。カイドウ義高です。あなたが父の言っていた。名前を聞いて驚いた表情をしたその青年は、場の空気が悪いと感じたようで、何があったのかと近くにいた部長に問いかけた。そして横井さんがかけた俺への侮辱の数々を話すと、静かにため息をついて、いつの間にか場を離れていた横井さんを呼んだ。横井さん、少し話があるのでこちらへ来てもらえますか。はい。罰の悪そうな表情を浮かべて、ゆっくりめの足取りでこちらへ来る横井さん。そして横井さんが来たのを確認すると、青年は自己紹介をしてくれた。社長の息子で専務をしていること、社長と進めていた新事業の打ち合わせで海外にいて会社を開けていたことを。なるほど、だから似ていると思ったわけだ。そして父に代わりに新社長に就任することになったという青年が、君が父の話していた新入社員だったんだね。父の言っていた通り、温かな人柄をお持ちのようだ。と微笑んだ。新社長に就任という言葉を聞いた他の社員たちが、ごまをすろうと近寄ってくるが、見向きもせず、視線を横井さんに移すと、棺桶の中の父の顔を見てほしいと言った。言われるがままに覗いた横井さんは、その顔を見て固まる。社長の顔にはあざがあったからだ。固まる横井さんに新社長は、隣に立って社長の顔を愛おしそうに撫でた。父は、事故の際に同行していた母を守るため、身を挺したんです。その時に、顔にあざができてしまった。カイドウさんのあざを見下すならば、母を守ってできた父のあざだって見下されているも同じだと、そう思いませんか。その言葉と表情に、なんてことをしてしまったのかと慌てた横井さんは、新社長に頭を下げる。すみません、俺はなんてことを。しかし、冷めた目をさらに冷たくした新社長は、謝る相手が違うでしょう。ギャンブルで仕事を失ったあなたをどん底から引き上げたのは父です。父には何の損得感情もない行動でしたが、あなたはそんな父に対して尊敬と感謝の気持ちが大きくなりすぎて依存してしまったんでしょう。それなのに、新しく入ってきたカイドウさんを気にかける父を見て、嫉妬してしまったんじゃないですか。見透かされたようにビクッと動いた横井さんは、静かに涙を流し始めた。恥ずかしながらおっしゃっている通りです。醜い嫉妬心でひどい言葉をたくさんかけてしまいました。でも日に日に虚しさは募るばかりで、父はあなたのことも同じようにずっと気にかけていましたよ。不器用だけど根は優しいいい男だって。そんな父の期待を裏切らないでいただきたい。少し柔らかくなったその表情を横井さんに優しく向ける新社長は、俺とそんなに変わらない年頃なのに、落ち着いた経営者としての安心感をまとっていて、社長の面影を感じさせる。そんな新社長に横井さんも社長を思い出したのか、おえつをこぼしながら泣いていた。そして新社長は再び俺に向き直ると、実は父と進めていた新事業があるんです。そのために私はずっと海外にいたのですが、父からあなたの話もたくさん聞かされていました。あの時の火事で子供を守った青年が目の前に現れたのだと。え？初めて聞いたその話。新社長の話は続いて、あの火事の日に社長は現場に居合わせていたらしく、
子供がまだ中にいると泣き叫ぶ両親を見て火の中に飛び込もうとしたらしいが、それを止められ、あがいていた時に子供を抱いて飛び出してきた俺を見たのだという。顔で落ちてきた火を受けても子供を守った俺をあの日からずっと覚えていたらしく、たまたま参加したボランティアで俺を見つけたのだと。最初は気がつかず、丁寧にゴミを拾う姿に感動して声をかけてくれたらしいが、話して俺だと気がついたのだそうだ。相変わらず心のきれいな人だったと父は嬉しそうだった。そして仕事が見つかっていないというカイドウさんに、ぜひうちで働いてほしいと考えるよりも先に言葉と体が動いていたそうです。仕事にも誠意を持って取り組み、周りがよく見えているカイドウさんの実力を誰よりも父は認めていて、自分には見る目があると自慢げに話していましたよ。そして新事業も形になり始めた頃、企画開発部でその実力を発揮し始めていたカイドウさんに、私と一緒に新事業を任せたいという父の思いが生まれたのだそうです。あと少しのところまで準備は進んでいたのですが、その話がカイドウさんに行く前に父は他界してしまいました。なので私からお願いをさせてもらいます。父の最後の願いを一緒に叶えてくれますか？その話のすべてが衝撃的だった。あの火事の日、社長は俺を見ていて、その時から俺と社長との間にはつながりがあった。そして仕事だけでなく、人柄まで評価してくれていたこと。大事な事業を任せようとしてくれていたこと。そのあざも君の大切な一部だ。そのあざが君にとって勲章のようなものだからだろう。胸を張れ。堂々としていろ。それよりも輝くものが君にはあるはずだから。かけられた言葉の数々が優しい走馬灯のようにして頭を駆け巡る。社長はそんなことを、俺は当たり前のことをしただけで感謝しないといけないのは俺の方なのに、最後まで与えてもらうものばかりで、俺は泣き崩れる俺を優しく新社長が背中をさすってくれた。そんな俺の姿を意表をつかれたかのようにただ見つめる横井さん。葬儀は静かに始まり、俺の前にお焼香をあげた横井さんは長い間写真の社長に向かって頭を深く下げていた。俺もまた心からの感謝を社長に届くようにと頭を下げる。そしてその後、俺は新社長と共に新事業に取り組むこととなった。カイドウ、本当にすまなかった。醜い嫉妬心でたくさん傷つけてしまって、俺はもっと仕事で認めてもらう努力をすればよかったんだよな。性格も歪んでしまった俺をそれでも見捨てなかった社長のためにも心を入れ替えたいと思う。地方への移動をさっき申請してきた。もう遅いかもしれないけど、期待以上の男になって戻ってくるよ。遅くないです。社長は今の横井さんを誇りに思っているはずです。ありがとう。葬儀の後、初めて会社で顔を合わせた時の横井さんはまるで別人だった。俺への謝罪を済ませると、地方に移動した横井さんは今、初心に帰って頑張っているらしい。新社長はそんな横井さんの報告を受けて、今の横井さんならすぐに本社に戻ってこれるし、もしかしたらこの事業にも参加してもらうようになるかもしれないと微笑んだ。私たちも負けてられないな、吉高。そうだね、頑張ろう。年も近いことから社長と部下、そして友人という関係を築いていた俺たち。よしと気を入れ直す俺たちを応援するように力強い風が
部屋を通り抜けた。それはまるで社長がお前たちなら大丈夫と笑っているようだった。